こんにちは。こんにちは。16時はなかなかに珍しい。というかこんにちはが珍しい。こんにちは、こんにちは。もう遊びに来た。ありがとう。ありがとう。皆さん何してる時間でした？こんにちは。こんにちはが珍しい。いつもね、こんばんはだもんね。あ、まったりしてた？お昼寝してた？仕事してきた。お疲れ様です。今から仕事？頑張って。ファイティン。この時間に存在してるんですね。一応ね、存在はどの時間もしてるんですけど。今日は珍しく16時から配信をさせていただきました。柴田さん、クマありがとうございます。クマが今日は珍しく手元にない。ありがとう、ありがとうございます。今日2つにしてるのはヘアアイロンをかけるのが面倒だったから面倒だったからという理由だけですね。そうそうそう、そう、自然光、自然光です。いつもね、部屋の電気をつけて夜だからしてるんですけど、正直言って山井さん、めっちゃ可愛いギフトありがとう。めっちゃ可愛いの、いいです。これはこの上の服はレッスン着用に最近買いました。紫の色が可愛かったから買っちゃった。これから寒くなるからレッスンする時も長袖になるのでね、活用していこうと思います。そう、髪が長く見えるよね。なんかさ、こうやって画面越してみたら実際より長く見える気がしてます。私、え、実際だってこんな長くなくないですか？あれ、おかしいな。色が可愛いってやった。好き、こういう青めの紫。でも本当に私鏡で見たらこんなに髪長くないんですよ。どういうことだろう。なんかこう画面越しに自分を見たら長く見える。昨日のセトラブの配信の時も髪めっちゃ長って思ったんですけど、普通にお家に帰って洗面台とかでの鏡とかで自分を見たら
あれそんな長くないなってなって何どういう現象、どういう現象なんだろう。セトラブ完売してたの？セトラブの端材で作るオリジナル時計のセット。そうなの、ありがとう、楽しみです。皆さんと一緒に作るの。髪が伸びる日本人形的な現象が起きてるのかな。なんかそう、今日メールでも送ったんですけど、昨日事務所にめっちゃでかい熊の人形が置いてあって、かわいいってなりました。でもさ、実際になんだろう、欲しいなって思ったことは何回もあるけど、実際にいろいろ本気で買うかどうか考えたらちょっと躊躇するよね。あ、いっこうさん、くんもありがとうございます。ありがとう。ね、あれは何のクマのぬいぐるみだったんだろう。え、だって実際にもし買ったとして、どこに、お家のどこに置こうってならない？え、巨大クマ2万ケロするの？そうなの？実家に2メートルクマくらいのクマいるけど、夜ちょこっとちょっと怖いえ、だよね、夜とかさ、急になんだろう、動き出したりしたらどうしようってなって怖いよね。あ、玄関に置くんですか。でも玄関に置くのもなんか怖くないいや、動いたらどうするの？動かないから大丈夫いや、動くかもしれないよ。まださ、そう、ちっちゃいぬいぐるみだったら動いてもこうペシッってやればいいけど、あのサイズのクマが動いて突進してきたらもうどうしようもないどうしようもない。ドッキリでやられたらどうする？ドッキリやだな、やだな、どうしよう。なんか心霊系のドッキリとかさ、よくあるけど、びっくりした一瞬すごい今。お猿さん、ありがとうございます。鳥さんさん、お猿さん10個、私お化け屋敷とか怖くて入ったことないですね。え、入ったことない、お化け屋敷は何回かお友達と遊園地とか行った時、入ろうみたいな、小学生とかの時なったことあるけど、え、無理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 って言って入らなかった。うん、多分入ってないですよね。なんか家族とかでちっちゃい頃、そういうテーマパークみたいな時にとこに行った時も、多分私は入らなかったへえ、
だろう、でもね、なんかなんだろう、食わず嫌い的な、はい、実際入ってみたら怖くない、全然びっくりしないとかもあるかもしれない。え、人生の半分くらい損してるは言い過ぎでしょ。え、言い過ぎじゃない、そんなにお化け屋敷。ね、怖いとこのは本当に怖いと聞く。あ、なんか見たことある、テレビとかですっごい本格的な、なんか1時間ぐらい出れないみたいな、実際の病院を使ったお化け屋敷みたいな、それは怖いね。え、意外とハマるかも、ハマったりするかも。え、趣味お化け屋敷の人ってあんまこれまで出会ったことないけど、いるのかな。さやかりんプロデュースのお化け屋敷入ってみたい。どうしようどうしよう、お化け屋敷作るってなったら、何、どういうコンセプトにしよっかな。本当になんかスリルのあるお化け屋敷がいいですよね。実際にお化けが追いかけてきて捕まったらなんか閉じ込められるみたいな。2時間ぐらいなんか牢屋みたいなとこに入んなきゃいけないみたいな。割と嫌だな。お化け屋敷じゃなくても嫌だ、確かに。普通に嫌だね。そうですね、2時間なんか普通の牢屋とかじゃなくて、すごい怖い感じの牢屋があったら、周りにいっぱいなんかゾンビとかがいるみたいな。こういうホラーな2時間を過ごさなきゃいけない。遅刻しました。全然遅刻じゃない、まだ13分。でももう13分か。特に実りのない話をして13分も経ってしまった。実りのある話ってなんだろう。ね、いつの間にかなんかまたお化けの話してたから、ちょっと話題を変えたいな。F 君前後逆じゃないよ。え、逆じゃないよね。逆じゃないですよ、おそらく。多分ハロウィンの仮装何するかまだ考えてない、迷い中です。あ、サイトにハロウィングッズがそう12時から出てるのチラッと見た、チラッと見ました。 STU48 さん最近知ったんですけどめっちゃ最高です。おー嬉しい、ぜひぜひいっぱい見てください。 STU48 嬉しい。
もっとじゃあ最高と言ってもらえるように頑張ります。そう、グッズね、出たっていうのを見ました、見ました。公式の LINE で来てた。そう、猫だったんですよ。お、15分経過。そう、猫だったんですよね。いや、なんかね、自分で選べるんですよ。でもその時残ってる衣装がなんか猫が一番マシじゃないみたいな衣装しか残ってなくて残ってなかったので、なんか猫だったら黒いし着やすいかなって思ってそれにしました。どんな選択しようって。え、何残ってたかな。なんかめっちゃカラフルなやつとか残ってた。どれだろう、どれだろう。残りがそう少なかった。リコちゃんが着てるやつとかあったあったあった ありましたね。リコチ専用のやつってね。でもこれはね、リコちゃんしか着てないのかな。あ、リコちゃんしか着てないな。じゃあ本当にもう専用だったのかもしれない。ハロウィンってね、なんかいいですよね。どうしよっかな、お話し会。やっぱゾンビメイクかな。ロールキャベツさんもクマありがとうございます。これは買えるか。クマありがとうございます。やっほーやっほやっほー。あ、リンゴ食べた。今日はリンゴ食べました。昨日は梨だったので。梨もリンゴも旬の季節は秋ですか。そう、スクショタイムのつもりではなかった。え、スクショタイム。今日はね、キヨウを食べました。発音が合ってるか分かんない。キヨウ
か、梨もリンゴも秋なんだ。リンゴ冬？あ、そう、私今年の秋はリンゴ狩りに行きたい。そう、行きたい、忘れてた忘れてた。リンゴ狩りの、あ、いつなんだろう、いつがブームなんだろう。行きたいな、ちょっと調べよう。リンゴ狩り時期、時期8月上旬から12月上旬まで。結構幅広い。行かなきゃ思い出してよかった本当に行かなきゃ行かなきゃ。でもリンゴ狩りってさ、なんか一見普通にリンゴ木から取ってその場で食べれるみたいな丸かじりできるみたいなイメージだったけど、実際はね違うんですよね。そこでは取って、取るだけでそれを持って帰るんですね。原田さんのこと好きです。急ですね、急ですね。そんな急に伝えられたらちょっとちょっと照れちゃう。ありがとうございます嬉しい嬉しい。そう、でも私夢があって、リンゴの木に登って、リンゴの木に座って、その枝みたいな幹に座って登ってからリンゴを丸かじりするっていう夢があるのでねいつか叶えたいな。え、待って、リンゴの木って虫、虫すごいの？虫、そっか、虫いるの？あ、木登りはね、できません木登りはできません。あの、なんだっけ、登り棒みたいなやつ小学校とかにあった、あれも苦手だった登れなかったので、はしごで登りますいや、棒苦手だった。ちょっと待って、笑ってしまった。リンゴを落としてニュートンに万有引力の法則を教えたのはさやかりん。あ、バレたか。私がね、実はあの木の上にいたんですよ。どういう、どういう質問？運転、運転ってあれ？なんかこうぶら下がってこう渡っていくやつ？あれ？あれは。そんなしてなかったそんなあれで遊んでなかったけど、なんか大きくなってそこそこ背が伸びてからやったら普通に足ついた思い出がある足ついてつくから全然遊べなかった。鉄棒はね、あれが得意でしたね。なんか、なんだっけ、ぶら下がるやつ、豚の丸焼き。
鹿の丸焼きは得意だったね。あったな。ちょっと回る方に関してはノーコメントでノーコメントとさせていただきます。もうこの前サヤコリンが夢に出てきたって昨日の配信でも言われた気がする。すごい皆さんの夢に行く、遊びに行くキャンペーン中なのかもしれない。体育ね、体育の時間で、なんだろう、一番嫌だったのはなんだろう、一番苦手だったのは、あ、夢に行く出演料。あ、出演料はね、でも今はキャンペーン中だから無料です。でもそう、9月が終わったら出演料がね、かかりますね。10万キロかかります。お得すぎるって。そう、あと5日そう、あと5日なのでね。え、でもさ、え、待って、あと5日で9月終わるってどういうことだろう。びっくりだよね。値上げの仕方がえぐいって。悪徳商法並みの。でもさ、どういうことですか。なんかさ、本当に数日前、8月が終わっちゃうって言って、もう9月になるとか信じられないって話してたのに、もうその9月が終わろうとしている。びっくり。そっか、あと3ヶ月って今年が終わっちゃうんだ。それはもうびっくりだ。婚姻矢のごとし、え、読み方合ってる？矢のごとしですね。そっか、あ、合ってた、よかった。そう、婚姻矢のごとし。ね、どんどん1年早くなる。本当にそう思う。最近本当にそう思います。本当にそう思う。何回言うなんて感じ。だってさ、小学校とか学生とかの時はもっと長かったよ、日々。日々長かったよね。でもなんかそう、本当に聞いたことある。二十歳過ぎたら時の流れがすごい早く感じるみたいな、なんか言ってたな、誰かが、どこかで誰かが言ってたな。あ、それを実感したら大人なの。もうすぐ30なる。
え、30過ぎたら早いの？そうなの？なんか誰かが言ってた、先生かな、昔学校で、なんか二十歳、生まれてから二十歳までの時間と、二十歳からそのあと生涯終える前の時間の長さが一緒ぐらいに感じるよって。じゃあもう私は二十歳を過ぎたので、早くなるのか。あ、なんかそういう法則の名前あるんですか？ジャネーの法則っていうの？そうなの？そんな、なんかあれだよね、確か大人になったらもうほとんど新しい体験がなくなるから、もうどんどん新鮮味がないから早く感じるみたいな。じゃあどんどんね、新しいことに挑戦していったら長く感じるのかな。10歳の1年と40歳の1年は4倍違う感じ方が。そんなに、じゃあ新しい体験としてね、あれしたいな、スカイダイビングじゃなくて、なんだっけ、いつも名前忘れちゃうな、スキューバダイビングじゃなくてハンググライダーかな。あ、バンジーじゃないです、バンジーは違います。あ、違いますよ、バンジーじゃないですよ。あ、そう、この前なんかアンケートでね、アンケート書くことがあって、プライベートで挑戦したいことみたいな欄にハンググライダーって書きました。うん、そうだよね、多分もう地上の生活はね、もう慣れてしまったので20年間地上にいたので、そうだね、空を飛んで新たな体験をしたい。そしたらもっと1年が長く感じるのかもしれない。でも早い早い、9月だって、9月私何してたっけ。9月何してたっけ。あ、そっかそっか、コンサート、あ、小学コンサートもそっか、9月か、あれが9月か。そっか、あ、そう考えたらね、いろいろありましたね。そっか、今月か。あ、そっかそっか、常に前を見てるさやかりにさすがあって。素晴らしい、あのフォローをありがとうございます。え、 LINE スタンプを販売したのは今月なの？嘘でしょ。あれ、今月だっけ。あ、じゃあ今月なんだ。
本当に私最近そう昨日食べたものも忘れてそう多分本当にそうなんですよ。なんかここ数日何してたって聞かれてもあれ私何してたっけってなる。あそうそうなんだそうなんだ。あそうじゃあ前しか向かねえということで。そういうことにしとこう。えどうしようちょっとまずいかな。あの記憶力を向上するガムかなんか買った方がいいかもしれない私。あ日記はつけてます。日記はねちゃんとつけてますよ毎晩。脳トレの本買おう。あ日記そう日記はね結構昔からつけてるんですけど継続してるの偉いって言ってくださってるけどあの途切れてた時期もありました。途切れてた時期もあったけど最近また毎日つけてます。日記の販売はしません。え違う闇ノートじゃないよ。あブラックノートはでも廃止しました。ブラックノートはもう最近書いてないな。あそっかブラックボックスだ。人は何か学ぶとき20分後には 42% 忘れてるの。でもなんかそんな感じ私毎日。でもなんかうん分かる気がしますそれ。普通にダンスでこう振り覚えしてもちょっとしばらく休憩してたらあれ何だったっけってなるからね。反復の練習が大事なんですよね何事も。この話も20分後に忘れてそう。確かにね。確かにどうしよう。俺はすぐ忘れるけどってそうでも私も結構すぐ忘れる20分後とかじゃなくてダンスこうやっててその時は踊れててもちょっと飲み物休憩ですとかなんか本当に5分とか3分とか休憩挟んだ後にはもうあれ何だったっけって割となります。あの休憩挟む前よりもうわかんないみたいな。あら。今日のさやかりのイメージってあれですか？このアバターですか？本当だ。なんか言いたい意味わかるわかる。色とかね、顔とか。遊びに来たよ。ありがとう。私の前世鳩だった説あるの？
でも鳩でもいいな、割といいな、鳩な人生ちょっと今は人間なのでちょっと鳩じゃない記憶力でいきたいですね。来世は何がいい？あ、そう、この前のさ、リトチャーの公演でなんか MC 企画のコーナーでもあったんですけど、来世生まれ変わるなら男か女かみたいな二択の選択あって、私は男がいいって選びました。え、皆さんどっちがいいですか？なんかそう、メンバーとかからは意外って言われた。男がいいって言ってる方が。アイドルになりたい？女の子？草がいい？草か。あ、でもね、いいかもしれない。私も森に、森の木の木になったりもいいかも。あ、でも木ってさ、何百年も生きるから、それもそれで大変かな。になりたいそれは本当におすすめしないよおすすめしないよ。え、だって、私の言い分は、今が女なので、来世は男がいいで、単純ですね。交互にしたいですよね。前世もね、前世が男だったのでね。おすすめしないよ転生したらさやかになった、さやかになったけんでもどうだろうね、どうだろうがいいんだろう。でもね、もし生まれがあって来世で男の子だったら、別に男の子だったとしてしたい職業とか、どうしようかな、そこまで考えてなかったあ、でもすっごい運動神経抜群な男の子になってなりたいなりたい。それでなんかいっぱい動きたいですね。あ、宇宙飛行士あ、じゃあ今世で叶わなかった夢を、じゃあ
来世で叶えようかな。入れ替わりたいメンバー誰だろう。もう一生入れ替わるってことですか、それとも1日とか。あ、そう、でも私はね、運動ができた試しがないので、この今世ではちょっとね、どんなものかやってみたいな。あ、1日だけ入れ替わるなら、誰だろう。誰かな。なんかリコちゃんとかと入れ替わってどういう景色が見えてるのか見てみたいっていうのもあるし、ゆきりかとかと入れ替わってすごいもうスタイル抜群な体験をしてみたいっていうのもある。ありますね。あー、門脇さん、門脇さんと入れ替わってバキバキに踊る。あー、それも、あ、いいね。あ、いいね。あ、いいですね。そうしよう。そうしよう。じゃあ門脇さんとかみちさんとかと入れ替わってバキバキに踊る。ああ、やってみたい。でもメルヘンチェンジしないといけない。そうだね。それはどうしよう。心と体が合わないと思う。ね、なんかちょっと異常事態が起きるかも。あ、私がバキバキに踊る。で、私に誰か憑依してくれないかな。そうですね、逆にみゆみゆさんが私に入ったら私がバキバキに私の体が、どうなんだろう、バキバキに踊れるのかな。じゃあちょっと頑張ります、鍛えます、体幹を作って。そうですね、私自身でバキバキに踊れるようにちょっと頑張ろう。ルーマ踊れる？ネオハモルーマ踊れない。踊れないや。どうなってるんだろうね、サビの足とか。
そうスタジオの、そう先輩方バキバキに踊ってるの動画上がってましたね。かっこよかった。で私もちょっと機会があったら、振り入れをしていただける機会があったら頑張ろう。テロップ、テロップをじゃあそろそろ書こうかしら。どうしようどうしよう、テロップ、テロップどうしよう。なんか最近文章系が多いな文章系が多い気がする真面目に真面目にいきましたそうですね、ちょっとこのこの人生もね諦めずに頑張っていこうと思います。来世を、来世はまあ来世で考えようということで、今はね今世を頑張りましょう頑張りましょう皆さんということで じゃあ私は17時からねドラえもんを見ないといけないので、じゃあそろそろ壇上を読ませていただこうと思います。よし、はい、13位、ヒデキンガーさんありがとうございますすごい、えって言われてる違うよ違うよ、そんなドラえもんに負けたとかじゃないです。12位、花ちびさんありがとうございます。11位、龍騎剣さんありがとうございます。10位、ケイブンさんありがとう、ケイブンさんありがとうございます。9位、ケイセティンさんありがとうございます。8位、山正さんありがとうございます。7位、カズサさんありがとうございます。6位、イッコーさんありがとうございます。5位、ロールキャベツさん、僕たい楽しみましょう、ありがとうございます。4位、千畑さん、おりょおりょ
ふわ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 ありがとうございます。3位鳥さんさん、ありがとうございます。2位山井さん、セトラブ楽しみ楽しみ、ありがとうございます。楽しもう。そして1位小熊さん、ありがとうございます。ありがとうありがとう。私こんな時間にドラえもんなんだ。私ドラえもんめっちゃガチ勢ですよ、本当に本当にね、ドラえもんガチ勢なんです。ということでじゃあ皆さん、ありがとう、教えてくれてありがとう。そして本日のラッキーフォーティーの方はドゥーじゃんじゃん、ビルマさんです。ありがとうありがとう。ということでね、じゃあ皆さんなんか本日もまったりお話ししてくださってありがとうございました。楽しかった。じゃあということで、じゃあまた今日もね、いつもさおやすみって言って終わってたから、なんて言って終わったらいいんだろう。今日もねまだ微妙に残ってますがまあこの後もまったりと楽しくいきましょうバイバーイ、またね、またメールも送ります、バイバーイ、ウィンクバイバーイ